あんまぐな。おっと、壊れた。よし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 。めっちゃ励みになりますので、チャンネル登録、高評価、コメント、無断制裁の方お待ちしております。それでは早速動画の方やっていきましょう。レッツゴー。今、緊急で動画の方回してるんですけど、どうも、亀井ゆうきです。ということで、今回もですね、コロブユキモダンオフェアス DMZ モードの動画やっていきたいと思います。なんとですね、シーズン4にて、こちら、ボンデルが追加されたんですが、ここにいる、新ボス、ブルフロックの、めっちゃ簡単な倒し方発見しましたので、皆さんにご紹介していきたいと思います。武器ケースを持っているブルフロックっていう車両、車を運転してるボスが追加されたんですが、そいつがめっちゃ弱いです。やっていきましょう。はい、ということで持っていくアイテムとしては、ミューニションボックス、そしてアサルトライフル、ヘルミット。まあ、ここをマシンガンでも OK です。もしくはミューニションボックスを、こちら。不安な人は D ドスに変えておきましょう。おすすめは D ドスですが、弾なくなるかもしれないんで、ミューニションボックス、もしくはね、道中で買っていってください、必ず。じゃあね、やっていきましょう。そしてね、ちょっとでもためになったら、ぜひチャンネル登録、高評価、コメントの方、よろしくお願いいたします。はい、というわけで、ボンデルやってまいりました。こちらになりますね。ボンデルのね、新ボス、ブルフロックの特徴なんですけども、新しく始めたすぐにはですね、ボス登場しません。じゃあ、いつ登場するのかっていうと、時間制限がね、過ぎ去った後にね、登場します。ちょっと何分かはね、この後見せていくんですけれども、なのでね、ボスがね登場するまではここら辺で、まあ、敵とかね派閥の任務とか契約任務とかクリアしてね、お金集めていきたいと思います。で、ちょっとミューニションボックスがあった方が弾がね足りなくなったりするので、それのねためにちょっとお金集めをやっていきたいと思います。こんなとこにねノート PC 置いてるやつやばいけどね、マジでめっちゃ価値が下がったから、結構ね集めた方がいいアイテムとかもシーズン4以降だいぶ変わってくるかなと思います。あ、やってきましたね。こういう風にですね、マップのエリア外から水陸両用の車両を使ってるんで、そういった風にですね、エリア外から水を伝って、もう海からこの川に入ってくる形でね、登場してきます。じゃあ、会いに行きましょう。ミューニションボックスもね、ゲットしましたので、こちらね、倒しに行きたいと思いますよ。で、はい。今こういう風にですね、車道をどんどんと走っていきます。基本的には水、そしてね、陸走るんですけど、帰るときに基本的に水のエリアを走っていくので、陸エリア走ってる間にね、いい感じに待ち伏せして倒していく必要があります。で、こいつのルートが多分まっすぐこっちに行くから、ちょっとね、車を見つけたので、これに乗っていってですね、追いかけていきたいと思います。ブルフロックという新ボスは、後ろから追いかけると、爆弾をね、車の後ろからポンと、センサーマインを投げてきて、爆発させてくるので、必ずですね、前から出会う必要があります。前に会うと、多少止まったりとか、避けようとしたりとか、突っ込んできたりするので、そのタイミングでね、あることをすると、マジで簡単に倒すことができますので、やっていきたいと思います。さあ、あいつ多分ここら辺行くぞ。なんとか先回りして止めていきたいところ。さあ、今回ですね、フィールドアップグレードには、こちら、D ドスを持ってきたので、これを使っていきたいと思います。さあ、車両を切ったところで降りて、D ドスを装備、発動。さあ、発動すると、ガチ一定時間止まるので、これですね、登ります。はい。これでもうクリアでございます。でね、D ドスを使うことによって止めることができて、普通にね、この車両実はここの端っこら辺から乗ることができるんですよ。で、この状態なんと、このブルフロックさん、僕にね、攻撃する手段がありません。一切僕攻撃されないんですよ、ブルフロックにこれで。でね、この状態であとは、こいつを打ち込んでいくだけ。ダダダダダダダと。マジでこれだけです。でね、持ってきたテルミットグレネードとかも、ここの車両の端っことかに当てていって、はい。これでね、どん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 撃って撃って撃ってって繰り返していけば倒すことができます。あとはね、ミューションボックスとかも装備していって、弾がなくならないようにだけ注意していきましょう。はい、撃っていくよ、撃っていくよ。もうね、後ろにいると思ってるんですよ、彼、ほら。頑張ってね、センサー前に打ち込んでるんだけど、残念ながらそこにいるのはね、私じゃないからね、これ。さあ、打ち込んでいって、弾なくなってミューニション出して、はい、リロード。はい、そして、ここにテルミットも投げていく。もう一個投げていって、あ、やばい、エリアが、エリアが、エリアが、パーでね、ちょっとさっき説明してなかったんですけど、今みたいにね、車乗ってるボスなので、こういう風にね、マップ開いて、お好みのね、まあ、素早い車、水陸両用車、TAV か、LTB とかの装甲車とか、まあね、今回は水陸両用車を乗っていきたいと思います。現地点は結構ね、ランダムなんです。なのでね、ここのエリア外に行って、回って、出てきて、で、また、走って、エリア外に行って、戻ってくるっていうね、そういったルーティンを繰り返している、ブルフロックという新しい車両型のボスになってます。
ちなみにね、ネタバレしとくと、素顔がね、見れませんでした。前回ですね、普通に倒して見てみたんですけど、もう完全にね、車の方がシャットアウトされて、顔が見えませんでした。なんで声だけですね、ブルフロックさん、出演今回ね。もしかしたらギャラはあんまりもらえてないかもしれませんね。さあ、やっと追いつきましたよと。さあ、車両破壊された。いや、マジでな。こういう風にね、後ろがついていくのは、マジで、愚策です。マジで全然倒せない。なので、あくまでもね、マップ見ていって、どこ通るかなって先回りするのがめっちゃ重要です。今回ね。さあ、止まったみたいですね。こういう風にね、一瞬たまに止まったりもします。まあ、あとはね、どうしても車の運転が苦手だったりとか、追いかけるの苦手だよって人は、ここら辺の市街地って、結構ブルフロック通るんですよ。ここら辺。なので、こういったね、高台がある、建物の屋上にいて、まあ、今回だとね、ここの通りとか、多分通ると思います。内側のね、こういう住宅街の細道とかは通らないので、そこではなくて、こっち側のね、外側の道の、この建物の端っことかで、ブルフロックが来るのを待機して、で、来たら、飛び乗ってパラシュート開いて、乗るっていう。そういったのをね、やっていけば、簡単に乗ることできるかなと思います。もしね、運転が苦手な人とか、ちょっと僕が今回紹介してる方法で無理な人はやってみてください。さあ、ブルフロックやってきたんで、今回 DDoS 使わない感じで乗ってみたいと思います。走ってきて、いい感じの位置で横にこうジャンプする形で、はい、乗れましたね。オッケー。あとはね、こいつを打ち込んでいきたいと思います。で、これ当たり判定あるのは、このね、上の荷物は当たり判定ないので、あくまでもね、こっちのね、車の方を打つ必要があります。で、これね、マジでプレイヤーに超狙われるから、マジで皆さん気をつけてください。後ろとかね、前とか見ながら撃っていく。危ない危ない。周りの NPC はね、もう完全にね、こんなことはっていう知らずで撃ってくるんで、お気をつけくださいまして。さあ、ずっと撃っていって、ちょ、ワンマグナ、おっと、壊れた!よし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 !これでね、無事、ま、大体ね、マグ数としては、アサルトライフル210発、予備弾薬あるんだけど、それを全部使い切ると壊せるかなといった感じですね。無事ですね、こちら、ブルフロックを、倒すこと、討伐成功となりました。はい、ぶっ壊れてますね。で、ちなみに今みたいに、終わった時に乗り続けても大丈夫です。OK です。で、なのでね、そちらはご安心ください。で、今みたいに DDoS、DDoS 使ってなくてもね、乗れるんですけど、不安な人はね、結構、シビア、タイミングもシビアだし、目の前に立っちゃうと吹き飛ばされちゃうので、おーっと危ない。おーっと危ない、マジで。いたね。まだもう一人いるはずなんで、ちょっと注意していきましょう。これ、プレイヤーいんのかな?どっちだ?わかんねえ。ちょっとね、倒しに来た時も、いい感じに返せたので、せっかくですから、こちらのね、武器ケース回収していきたいと思います。アイテムとしては、今拾った実行装、そしてね、ツーブレットアーマーにキルストリークが1個と、そして、黄金ドクロ、そして、武器ケースとなっています。こちらのね、アイテムが入手することができますね。そしてね、プレイヤー来ましたね。倒しに行きましょうか。迷路の中にいるぞ。お、アップね。アップね。クラスターマインを展開する。マジで?いや、5人ぐらいパーティーいいんだけど、助けてもらったわ。いや、まあね、一人で回収したかったんですけど、まあね、一人、ソロでね、回収、武器ケース回収はまた別の動画でやっていきたいと思うんで、今回ね、なんか襲ってきたこいつらと一緒にしょうがないから脱出しましょう。いや、悔しいけど、5対1はきついて、普通に。もうね、今ね、新シーズン始まって正直ね、6人部隊ばっかです、周り見ると。結局ね、これもね、アップデートで変更されなかったんで、未だにね、6人パーティーがただただ強い。6人パーティー以外にする理由がないといった状態になってますね。引いて止まったんです、この人。回収してるね。めちゃくちゃいいカスタムにしてる。かっこいいカスタムにしてるわ、この人。この人がね、着てるスキンが、ブラックセルの新スキンですね。めちゃくちゃギンギラギンだし、あとね、FPS 視点だと、もう手がね、溶けてる。こういったね、表現もね、このまま、あるみたい。さあ、6対2。ちょっとね、マジかわいそうだけど、やりに行きましょう。俺らの邪魔をする奴は全員敵っていうね。そういう理論で行きますから !OK! ナイス、味方との挟み撃ち。アイテムもらっていきましょう。はい、それではね、回収地点に、先ほどね、元敵、そして今は味方のグループたちと、やってまいりました。まあ、今回は6人でね、脱出していって武器ケース回収していきたいと思います。これで僕は2個目になるのかな。まあね、6個のやつ回収できたらね、それもね、ご紹介していきたいと思う。さあ、じゃあ脱出していきましょう。なんだ、めっちゃこっち見てくる、この人。
わかったわかった。それがね、かっこいいのね、わかるけどね、スタックね。みんなこっち見てくれ。なんだなんだ？なんか、なんか文句あんのか？パレードみたいになってましたね。はい、ということでね、無事ね、こちら武器ケースは、回収いたしました。ちょっと倒されちゃったんですけどね。仲間になってね、みんなで回収していきました。こういった方法でね、めちゃくちゃ簡単にここの、ボンデルの新武器ケース、そしてね、まあ、新ボス、ブルフロックは討伐倒すことができます。皆さんもですね、ぜひ、走ってきた車ね、乗り込んでね、もう普通にババババーっと撃ってやってください。めちゃくちゃ簡単なので、ぜひね、試してみてください。ということで、エンディングやっていきましょう。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。今回ですね、新武器ケース、めちゃくちゃ簡単な攻略方法をご紹介していきました。まあ、ただね、シーズン4、まだ神谷勇気自身も、全然見つけられてない要素いっぱいありますので、皆さんがね、もし見つけたところあったらコメント欄で教えてくれると、めっちゃ嬉しいです。まあ、ということでね、配信とかいろんなところ、Twitter とかもね、見てくださってる方、本当に感謝してます。皆さんのおかげで頑張れてますので、ぜひ今後ともよろしくお願いいたします。それでは、Thank you for watching! GG!